交流が天王朝時代から小安があったと言ってましたね。で、その徐福が来たのもですね、その時代からの中国との交流があったところへ、不老不死の薬のある場所というのは、まあ、当然知ってたわけですね。でそれで徐福もですね、秦の始皇帝の命令を受けて、実際には不老不死の薬を取りに来たんですけど、間もなく秦の始皇帝に徐福村がもう抹殺されるということが分かってたので、道壇道女の2000人から3000人の子供たちですね、それに100人の工人を連れて数十隻の船で日本へ来てるわけですね。で日本に文化をもたらしたのもこの弥生時代中期に徐福が持ってきてるわけですね。これは日本の、歴史として非常に重要なもんなんですね。これを作者空海は知ってたのではないかなと。だから不老不死の薬が非常に重要だと。ただ徳之島へ来たというのは作者空海は知ってたかどうかは知らないんだけど、少なくとも小安街の交流があったから南大に小安が入れているわけだし、中国の皇帝の話も出てきてますから、もちろん秦の始皇帝という一番重要な人物も詳しく勉強したであろうし、だから案外この日本にどの辺に来たのかわからなかったかもしれないんだけども、まあその辺を当時平安時代にそういう日本の歴史はこういうところから来てるんですよということをこの竹取物語の中で表現したかったのではないかということが分かってきたわけですね。でそれを私たちがこの博物館を作っていろんな研究者とともに1年間研究した結果ですね、どうやらこれは徳之島に来てるんで分かる。でなぜ徳之島なのかということを調べていくと、泉重千代さんという徐福が来た場所がその400年後、卑弥呼の邪馬台国が徳之島にできたのではないかということまで分かってきた。つまり卑弥呼の邪馬台国は魏志倭人伝というところに詳しく書いてますね。で南へ大宝郡から、つまり韓国のソウルから南東の方角に、1万2000里、それから寧波というところから真東、交わったところに卑弥呼の邪馬台国があるということが中国の史書にちゃんと書かれてあるんです。で一般的には寧波の東側は地図がですね、こう縦向きにならず日本列島もっと寝た地図になってますから、案外九州の方にと思われるんですね、真東はね。ところが真東は九州ではないわけですね。で、一般的には皆さんご存知の大和説は、この大和説は南へ書いてるから、日本列島の地図が90度下に向いてる地図があったわけですね。ですから大和は南の方にあったという説を大和説は述べておられるわけですね。で九州説の場合はずっと南へ行く九州にはこんな赤土ないと思います。全然間違ってるわけです、邪馬台国の魏志倭人伝に載ってるものと。この徳之島ならもう 80% から 70% 壮大でしょ。ここまで考えると時代にね、伝わった話とかいいなと思って、本当創作してる、創作してる、すごい時代にここまでできる人はね、工房大師僕がなかったらできんの違うかなというのがね、そうね、まあ私のまああれです。やっぱり皆さんが海外出た人なかったらこれは考えつかんわね、ですね、やっぱりそう思われるでしょう。